ゲーム使ったり。今 SPS って言った？FPS らしい。なるほど。歯医者に行っても毎回最後フット塗られる。いい。こっちの方が。バカこっちのよいしょ。どれぐらい入れるんですか？思ってる3倍。止まらないグラスシャワー。なんと2個。うわ。